多数の much ここでは「たくさんの」っていうふうなニュアンスの言葉を勉強していこう例えば「たくさんの」「多量の」って言いたいきは「much」「a lot of」「lots of」「plenty of」っていう言葉を使ってあげようそしてそれよりも多い「非常にたくさんの」って言いたいときには「a great deal of」「a large amount of」 そして、例文では、この冬はたくさんの雪が降りました。We had a lot of snow this winter.A lot of たくさんのが使われてるよね。この量を表す言葉、much a lot of lots of,a great deal of などの言葉はよく出てくるから、しっかり押さえておこう。